たまたま私はハムレモンみたいにフラフラしてるんですけれども、時に彼の意見を聞きたいという人たちが出てくれるんですね。で、公聴会で喋りました。まあ、基本的に日米同盟のことを喋りました。しかし一番最後に TPP について話したい。国民健康保険は崩れると、そして国民健康保険のカバーが減るということであるなら、それにもかかわらずあなたたちは賛成するんですかと言いました。残念ながら誰もそれについて質疑応答はしてくれませんでした。だけどその問題をはらんでるんです。24分野のは決して農業の自由化だけの問題ではない。その他いろいろなものがある。しかしそんないろいろなものは何も出てきてないんです。何も出てきてないのに白紙人情を渡せと言ってるんです。それは口実は入らない、入って交渉できなくなるということがおかしいと。違うんですね。最後に TPP についてちょっとだけ言いますと、今アメリカの、日本がアメリカに対して貿易しているのは100としますね。中国と韓国の比率、日本の輸出の中国と韓国の比率がいくつぐらいか。アメリカが100、ね、中国と韓国が合わせたのを考えますね。日本が50、日本が100、日本が、日本の中国と韓国の貿易が日本のアメリカに対する貿易の50、100、150、300、これで聞きますね。50だと思われる。日本がアメリカに対して100貿易してると思うと、中国と韓国は50ぐらいだろう。中国と韓国100、100ぐらい、150、300、300なんですね。だから我々がもしも日本、これは日経新聞、復興のために日本の経済を再生しなきゃいけない、そうなんです。そのために TPP をやらなきゃいけない。しかし TPP はアメリカなんですね。アメリカの市場っていうのは日本で今の中国韓国の3分の1、そしてアメリカの関税は 2% なんです。もう関税の問題じゃないんです。もしも我々が経済的にどうするかということを新しい組織として作らなければならないとすれば、それは中国と韓国をどうするかということを考えざるを得ない。だけど日経新聞は方向が間違っているのではないか。我々の前にはものすごくたくさん今現在動いている安全保障の問題、経済の問題、大変な動きで動いています。これは放っておける問題ではなくなっているんですね。我々は歴史を見てます。日本の人は高知っていうのは大変に暑い県だと思ってます。これからも一つ、政治のところで熱いエネルギーを出していただければありがたいと思います。どうもありがとうございました。2点をお願いしたいと思うんですが、1点は先ほど真帆さんお話しいただいたことに加えて、さらに言えば今のアメリカ国債の世界最大の保有国、はい、中国です、はいはい、ということからすると、対中脅威などというものはありえないというのは当たり前のことなんでしょうが、にもかかわらずですね、我が国の防衛官僚の外務官僚の頭の中ではアメリカ一辺倒なんですね。でそれで先ほど言われた、鳩山さんが、抑止力を方便にしてやったときにも相当の圧力があったということも言われているわけであって、そうすると一体誰が考えても普通に考えれば、アメリカ一辺倒
依然としてそういう発想しかしないですね、外務官僚の頭の中ってどうなってるんだろうというのが素朴な疑問として言ってるのかな。それからもう一つは、先ほどおっしゃったようなことがあったからこそですね、民主党政権は、この鳩山さんの東アジア共同体をはじめとして、アジア外交戦略に転換をするのだということを言ったにもかかわらず、これがまたアメリカ一辺倒になってしまっているわけですね。で、我々思っていたのは、民主党の、政治家の皆さんとまさか CIA から金をもらっているわけでもある前に、それを変えることができるんだろうというふうに思っていたわけですが、それが変わらないというふうな模様になってきたことに対する国民の不信感が多大なものがあるというふうに思いますけれども、なぜですね、民主党は東アジア共同体構想を放棄して再びアメリカ一辺倒の外交戦略に回帰をしようとしているのか、この2点をお願いします。私NHK の BS テレビで出たときに、桜井よし子さんから攻撃を受けたんですね。馬場崎さん、あなたは外務官僚だったんでしょう、ね、おまけに防衛大学の教授だったんでしょ、その人がよくそんなこと言いますねって言われた。実は外務省っていうのはこう歴史的に見るとそんなにアメリカ一辺倒だけでもなかったんですね。1969年の文書には在日米軍基地を徐々に撤回させてそれを自衛隊が埋めるというのが外務省の中でものすごい上のレベル次官局長で作った文書だったんです。そういうことからいくと対米自主派っていうのは外務省の中にいたんですね。いなかったわけだよね。流れからいくと91、2年ぐらいから大変な圧力がありました。で、詳しいことはちょっと話し始めると長くなるんですけど、一番簡単なことからいきましょう。91年、アメリカにとって一番の脅威の国とみなされた国はどこだったか。91年、ソ連が崩壊したとき、どこだったでしょう。いや、じゃあここも聞きますね。ソ連が崩壊した後、91年、依然ロシア、ね、依然ロシアだろう。いや、中国だろう。日本だろう。これで聞きますね。依然ロシア、中国、日本。はい、日本なんです。って言われると、もう少し説明すると簡単なんです。あの時日本はハリウッドを買いました。それからロックフェラーセンター買いました。もうアメリカ、日本の経済でアメリカ経済がやられるんではないかという恐れがあったんです、ね、その時に今いる CIA のゲイツ長官、これが今の国防長官のゲイツさんが CIA の長官だったんです。これから CIA の予算の4割は経済スパイに使う、経済関係に使う、経済関係の工作に使う。対象どこですか？日本です。だから92、3年ぐらいから対日工作というのがものすごく起こってきた。これが一つお答え、またもっとたくさんありますけれども、これで一つよろしいかと思うんですね。もう一つ、二つ目、東アジアをどうしてできなかったのか。これ先ほどの、アーミテージの本、ジョセフ・ナイという、かなり有名な人がいるんですけど、こんなことをやったらただでは済まない。
からウィークリークスも同じことだから我々をのけものにして日中韓で東アジアみたいなものを作るということになったら我々は黙って見ていない、うん、そういうような圧力があったということだと思います、非常に参考になるのはぜひ一度あの皆さんあのウィキリークスの、朝日新聞が朝日新聞が契約したものですから朝日新聞しか全部出してないのでぜひ朝日新聞のウィキリークスの報道をあの見てください。びっくりするようなことがたくさん書いてあります。だけどちょうど残念ながらウィキリークスが発表してどれもこれも大変なこと書いてあるんですけどもその時に偶然なんだけども牛肉の問題があの牛肉のタレか何かの話があってそれが覆ってたもんですからウィキリークスに出てきた話は何にも出てきませんでした。だから一度ぜひあの朝日新聞の、宿舎版かなんか見てウィキリークスで何を言ったかっていうのを見てください。